どうも、おしゃれマッチョ研究所の大地です。研究員の皆さん、メリークリスマス。今回の動画は研究員の皆さんへのご報告の動画となります。今から1年前、2022年1月1日、僕はこのおしゃれマッチョ研究所を2022年で辞めるという報告をしました。ただし、このチャンネルが1万人を超すようなチャンネルになれたとしたら、継続も含めて考えるという内容でした。1月1日の時点では5468名の研究員がいました。それが8月の23日に1万人を超え、今では約1万3000人もいる大きな大きな研究所となりました。ちなみに、あの野村総研が1万6000人らしいので、研究所としては負けてませんね。今回は1年間悩んで悩んで悩んだ結果を研究員の皆さんにですね、この動画で報告しようと思っております。今日もお付き合いどうぞよろしくお願いします。まず、研究員の皆さんが一番気になっているであろう、このおしゃれマッチョ研究所2023年どうするのかということをね、お話ししようと思います。2023年、僕は YouTube 活動を続けます。はい、来たー、継続継続、所長続けますということでですね、研究員の皆さん、来年もどうぞよろしくお願いします。お願いします。え、じゃあなんでタイトルがさよならなのという部分をですね、今回はじっくりお話ししようかと思います。まず、個人的に2022年はですね、本当にこの YouTube 活動に力を入れて僕は活動してきました。今ではもう完全に生活の一部となってます。この1年を通して僕が一番感じたのはですね、僕の中で YouTube 活動をですね、全てやりきったなって思っているんですね。YouTube を始めた理由はいろいろありますが、一つとして動画コンテンツを勉強してみたいという気持ちがありました。今では収益化までさせてもらい、登録者1万人という目標も達成しました。正直、僕の中ではですね、もう満足しています。もともと YouTube でもっと活躍したいとか、 YouTube で生活できるようになりたいとか、そういったところまでは僕は考えていません。 SNS が身近な現代において、動画コンテンツというものをですね、自分自身で体験してみたかったんです。その点においては目標を達成できたかなと思っているんですね。逆に言えば、僕は今以上に YouTube にお金や時間を費やすことはできないと考えています。こう見えて、それなりにね、 YouTube にもお金をかけたつもりです。意外とかかってます。まあ、どちらかというと費用よりも時間ですね。時間は本当にね、たくさんかけたかなと思ってます。今の所長にはですね、研究員を10万人にしたいとか、再生回数100万回以上の動画を作りたいとか、そういった意欲はあまりないんです。 YouTube を始めて2年9ヶ月、このチャンネルで一番見てもらったのが筋肉弁当の動画です。この動画は最初の頃に出した動画です。2022年はこの動画を超えたくて、自分自身に目標を作って頑張ってきたつもりなんですね。ただ、結果として残念ながら、この動画を超える動画は僕にはこの1年間作れませんでした。極端なこと言うと、過酷な減量して大会に頑張って出場して、それなりの結果をいただきました。でも、そういった動画でも超えることはできなかったんですね。 YouTube で見てもらうことと、自分が頑張ってきたことっていうのはですね、別次元のものなんだなっていうのをこの1年間痛感してきました。まあ、僕がね、こんなことを言うと、研究員の皆さんはきっと、所長、今まで動画作りありがとうと言ってくれます。勘違いしないでいただきたいのは、動画作り自体は辛い中でやってるわけじゃありません。動画を作るということはですね、すごく楽しいんです。先ほども言った通り、今では生活の一部になってます。僕は副業プロマジシャンという側面があり、パフォーマンスすることはすごく好きです。僕のような中年のおじさんの趣味やライフスタイルを動画にすると、パフォーマンスになるんです。一つのエンターテインメントになると感じました。それが僕にとって動画作成の醍醐味かなと感じています。またね、本当にたくさんの研究員の皆様から、来年も続けてほしいという声をいただきました。本当にありがとうございます。特に今までたくさんコメントをくれた研究員の皆様、本当にありがとうございました。とてもとても励みになりました。 SNS ですから、時にはきついコメントもありました。返答に悩むこともあれば、元気をもらうこともたくさんありました。コメントが多い動画は YouTube 上で露出が増えるんですね。言い換えれば、再生回数も上がりやすくなります。なので、 YouTube 的に言えば、見てる人から直接頑張ってくださいって言われるよりも、コメントで頑張ってくださいって入れてもらった方が、チャンネル的には応援になるんですよね。ですので、このチャンネルがここまで大きくなれたのは、見てくれた研究員の皆さん、そしてコメントをたくさん入れてくれた研究員の皆さんのおかげでもあるんです。ただ、2023年はそんな一番応援してくれた研究員の皆さんとさよならしようと思って、今この動画を撮っています。
2023年以降 YouTube 活動は続けますが、コメント欄は使用しないことを考えています。本当に勝手な所長で申し訳ないかなと思います。決して僕はコメントが嫌いなわけではありません。むしろ動画作成をする上で視聴者からのフィードバックにもなりますし、僕が間違ったことを動画で伝えたとしても研究員の皆様が優しく訂正してくれます。コメント欄というのはある意味所長と研究員の皆様の交流の場でもあるんですね。ただ来年はですね、その交流の場をですね、僕は使い方を考えていこうかと思いました。コメント欄を使用しないという理由は本当にたくさんあるんですけど、いずれ皆さんにお話しできる時があればいいかなとは思ってます。ただ一つ言えることとしてはですね、僕自身がもっと自由に表現できる動画を作る上で必要なことと考えています。なので研究員の皆様にはご理解いただけたら幸いです。ただコメント欄をね、こうずっと使わないよっていうわけではないです。正直やってみてどうなるかわからないですし、もしかしたら動画によってはコメント欄使うかもしれません。ちなみにショート動画なんかはね、そのままコメント欄使おうかなっていうふうには考えてます。まあ、ただね、ショート動画はね、ほとんど僕は返信していないので、研究員の皆様とこう交流する場、そうですね、コメントで交流する場というのは事実上なくなってしまうかなとは思ってます。そういう意味ではやっぱりちょっと寂しいですね。まあそんなこと言うとですね、どっちやねんみたいな感じになっちゃうと思うんですけど、今のところは使わないでやっていこうかなというふうに思ってます。もう本当に単純に僕が動画を発信し続けると、そんな感じになっていくんじゃないかなと思います。まあもちろんね、普段こうあんまりコメントしないで見るだけだよっていうスタイルの研究員の方にとってはそういう意味ではね、あまり変わらないかもしれません。ただね、毎日のように本当にコメントをくれた研究員の皆さん、気にしてくれてコメントで応援してくれた研究員の皆さんに関しては本当に寂しく感じています。ちょっと寂しいかなって本当に思います。ただね、来年は別の形でですね、研究員の皆さんと交流できる場っていうのを作っていければいいかなっていうふうには思ってます。なのでその辺もですね、研究員の皆さんに決まっていったらお知らせしたいと思います。また2023年はですね、新たな挑戦としてマネタイズを考えています。近頃ありがたいことにですね、研究員の方からですね、もっとマネタイズしたらどうかというね、そういったアドバイスもいただいてます。まあずっと僕はね、あまり考えていなかったんですが、今後ね、やっぱり YouTube 活動をやっていく上でさらにこう動画のクオリティを上げるとか、そういったところを考えた時に今後必要になってくるんじゃないかなというふうに考えました。とは言っても具体的なことは何一つ決まってません。オンラインサロンみたいなのをやってみるのか、それともねアパレル展開とかしてみるのか、その辺は何一つ決まってませんが、研究員の方でですね、研究費用のサポートをしてもいいかなと、そういうふうな考えがある方はですね、その際はぜひよろしくお願いします。ちなみにコメント欄を使わないのは来年以降なので、今この動画では全然コメント欄使う予定です。なのでせっかくなんで研究員の皆さんに一つ所長から質問です。所長って何 YouTuber でしょうか？僕も正直ずっとですね、僕は何 YouTuber なのかなって考えていたんです。ファッション YouTuber でもないですし、筋トレ YouTuber ってほどなんかこう具体的に筋トレのことをお伝えしているわけでもないですよね。なので僕的にですね、最近分かったのは、所長は中年 YouTuber かなと僕は思いました。なので来年からはですね、中年 YouTuber として頑張っていこうかなと。負けるな中年、これで頑張っていこうかなって思っております。研究員の皆様が来年以降も引き続き応援してくれたら嬉しいかなと思っております。はい、という感じでですね、今回はですね、研究員の皆様に1年間ですね、お待たせした所長の決断ということで、2023年以降 YouTube 活動は引き続きやっていきますよというのをお伝えしました。ただし YouTube 活動をやっていく上で動画のコメント欄はですね、基本的には使用しないようにしようと思っております。なので研究員の皆様とですね、コメントでやり取りをしたりとか、いわゆる交流の場がなくなるのはこれ事実です。ただ研究員の皆様とね、別の形でもっと交流できる場ができればいいかなと、そんな風には思っております。とりあえずこのおしゃれマッチョ研究所が続くっていうことを喜んでくれた研究員の方がいましたら、ぜひグッドボタンの方よろしくお願いします。研究員の皆様のクリスマスプレゼントになれば嬉しいかなって思います。2023年は僕の中でもまたいろいろね、やってみたいなと、新しいこと始めてみたいなとも思ってますので、研究員の皆様には引き続き報告させていただこうと思っております。それでは最後までご視聴どうもありがとうございました。また次回のおしゃれマッチョ研究所でお会いしましょう。研究員の皆さんにタシャ、コメントをくれた研究員の皆さんにタシャ、本当にありがとうございました。まだ一度もコメントしたことないよっていう研究員の方はぜひこの動画でコメントしておいてください。来年以降はコメントしにくくなります。